罪なき者は一人もおらん。頼む、今誰も死ぬことはない。拙者は皆が村で斬られるのを見た。それでもお主は和平を口にするか。誇りなき化け物め。この者どもは拙者を村を荒らした悪党どもと思い違えておる。拙者が相手した輩であろう。拙者を村を荒らした悪党どもと思い違えておる。拙者が相手した輩であろう。
その者どもは拙者を村を荒らした悪党どもと思い違えておる。拙者が相手した輩であろう。腹が減った。拙者を村を荒らした悪党どもと思い違いだ。拙者が相手した輩であろう。拙者の言い分は聞いてもらえぬだろうが、お主を傷つけるつもりは毛頭ござらん。一度は図られた身、二度はない賊よ。頼む。拙者もお主と同様に嘆いておる。敵は同じである。共に力を合わせようぞ。化け物、貴様は全てを奪った。拙者のうち同志、誇りまでも。お主は思い違えて。今よく分かった。貴様の死のみが拙者の思いに幕を引く。
拙者は前へ進まねばならぬ。何があろうとも。アイコ、どこへ行く？湖は泳ぐには深く冷たい。わらがみのようにおろそかないかだであるが、こと足りよう。殿、されどお主が斬られたのを上川村で見たはず。そなたが生きておると知っておれば。お主、我らを見捨てよって我らを朽ち果てさせたのじゃ。拙者はまやかされたのじゃ。多くの者が亡くなった。お主が名誉ばかりを欲したからじゃ。そうではない。拙者は奴を止めようと。お主は誓いを破ったのじゃ。
つだ。一体何が起きたのじゃ。この汚れた血はお主に何をしたというのじゃ。No!
すべて決まった。払え。少し高く登れば。ああ、月に淡い光が差しておる。
食っちまった。泣くねば今日の泣き者。わしらからこれより何を取るというか、もう十分なくしておる。何のことじゃ。わしだ。もはやわしらは帰ることはできぬ。拙者の重みにも抗えるとは。全て食っちまった。アイコ、待て。